そもそも今日、やるっていうことについては全然なんかアナウンスされてないんですよね。それ自身も非常に問題だと思います。だそういうのをアナウンスすればもっとあの人ねいっぱい来ると思いますよ、うん、プロセス問題ですね、規制委員会で。あの誰が考えてもおかしな話だと思うんですよ。要するに毒性についてはその、まあ、毒の僧侶については同じなわけですから、薄めりゃいいっていうのは誰が考えてもおかしい。私たちにとっては直前にならないと教えてもらえないことですね。そう、私たちはそのニュースは後で知るわけですから、人が集まるのには時間かかりますよね。怒ってる人いっぱいいるのよ。怒ってるだけじゃなくて苦しんでる人がいっぱいいるし、これから生まれる子供のこととか自然のこととかよその国の人とか、そういうことを考えないで自分の仕事だけやってる人はどうかな。汚染水は汚染水、処理水は処理ができていると言ってるつもりでしょうけど、処理ができてない。全部放射性物質を取りきれない、これは確実です。それを処理済みという意味で処理水というのは間違いです。断固反対します。やっぱり反対です。海は世界中つながってますよね。それにトリチウムとか安全だ安全だって言いますけど、いろんな学者さんの話とか聞くと体に悪影響を及ぼすってことが分かってますし、だから絶対反対です。さっきおっしゃったように反対の声がたくさんあるのに、そして一旦保管してあるのに、それをわざわざまた海に流す、拡散する、拡散したらもう回収できないですからね。そんな馬鹿げたことをしちゃいけないです。ですから私たちはここでせっかく保管してあるものをなぜ海に流すんだ、そんなことは絶対やめるべきだ、これ以上海を汚しちゃいけない、地球を汚しちゃいけない、それを強く訴えているわけです。海に流したら日本だけの問題じゃなくて、お隣の国とか、まあ、本当に日本でも食べるものも海のものを食べることもままならなくなってしまいますし、隣国の方たちにも本当にご迷惑かけてしまうのを本当に申し訳ないと思ってます。